聞いてよかった、嬉しかった、ありがたかった、そういうものが共有されるときには、確かにそこに功徳は巡っていくでしょうという意味になります。はい、皆様こんにちは。法華経の話第73回です。今回は随喜功徳本第18についてお話をしていきます。随喜功徳本第18ですね。この随喜は前章の分別功徳本第17で説かれた諸随喜のことです。ちょっと前回を振り返ります。前回の分別功徳本第17の後半で、法華経の初心の行者、法華経を行ずる初心の行者が得る功徳に指針5本があるということを説明しました。詳しくは前回を見ていただければと思いますが、この指針5本は現在の指針と滅後の5本に分けられます。現在の指針は釈尊在世、つまり釈尊が実際に法華経を説いてくれるときに、この法華経を行ずることによって得られる功徳について、滅後の5本は釈尊の滅後に法華経を行ずることによって得られる功徳のことでした。ですから、この指針と5本は対応していまして、その第一段階が、現在の指針の本は一年心下、滅後の5本の方は諸随喜であると言いました。この2つは同じことを意味しているんですね。そしてその諸随喜とはどういうものであるかということを詳しく説明したのが、この随喜功徳本第18になります。なぜこの最初の、一番最初の第一段階を詳しく説くのかといえば、最初のところの功徳が素晴らしいということになれば、それ以上のところ、それ以上の段階はもっと素晴らしいということが予測できるからですね。いつも前置きが長くなってしまいますので、早速本文を見ていきましょう。随喜功徳本の冒頭は次のように始まります。弥勒菩薩が釈尊に申し上げるんですね。もし善男子善女人があって、この法華経を聞き立て祭りて随喜せば、幾ばの福岡縁。この法華経をお聞きして、喜びの心を起こす者は、一体どれほどの福徳を得るでしょうか。つまり、随喜の心を起こす者、随喜の心ですね、を起こす者は、どれだけの功徳を得ることができるでしょうかということを釈尊に質問をするわけです。すると釈尊は次のようにお答えになっていきます。釈尊が入滅した後に、もしも出家の男女や在家の男女、そして老若を問わず知恵のある者がこの経典を聞いて心から喜びを感じ終えた後、教えを聞くための集会から出て他の場所にいたり、もしくは僧坊にいて、もしくは人混みから離れた静かな場所や、もしくは城のある町や村、町中の路地や田畑のあぜ道、人家が集まる集落や他の広がる里において、自らが聞いたことを、父母兄弟や親類の者、善良な友人や知人のために、それぞれの能力に応じて演説するならば、この多くの人々はそれを聞き終わって、やはり心から喜びを感じ、また他の場所に赴いて聞いたことを伝え、それを聞いてまた喜びを感じた人がさらに他の人に聞いたことを伝える。そしてこのように次々と移り変わって50番目に達したとしよう。このように釈尊は説かれるんですね。法華経を聞いて男性、女性、老いてる者、若い者、そういったものに関わらず、誰でも法華経を聞いて心から喜びを感じ終えた後、教えを聞くために説法を聞いたその場所を出て、また他の場所に移り、様々な場所で自分が聞いて喜んだその教えを自分の力に応じて演説する、伝えるならば、それを聞いた人はまたそれを聞いてとても喜び、そしてそれをまた次の人に伝えていったとしよう。それが50番目、いわゆる50回繰り返されたとしよう。随分行き渡りましたね。その50番目の人が得る功徳を説きましょうと釈尊は仰せになるんですね。弥勒菩薩はまず随喜した者がどれだけの功徳を得るであろうかということを釈尊にお聞きしたんです。ですが釈尊は
それでは、この法華経を聞いて伝えて、聞いて伝えてと、50番目の人が得た功徳をまず伝えようと。まずここで説き示しましょうと、釈尊は仰せになったんですね。そして次のように説かれるんです。ありとあらゆる生命が、これは人に限らずです。そのありとあらゆる生命がそれぞれ幸福を求めたいと願い、その願いに応じて世界中にある宝物や価値のあるものをこのありとあらゆる生命に与えたとする。その与えた期間が80年に及んだとする。このありとあらゆる生命に宝や価値のあるものを与えた主が今こそこのあらゆる生命に仏の教えを説かなければならないと思い、あらゆる生命を教え導き、それぞれに深い悟りを与えたとする。弥勒菩薩よ、これだけ素晴らしい行いをした主が得る功徳は果たして多いと言えるであろうかと。すると弥勒菩薩は答えます。この主が得る功徳は計り知れないものになるでしょう。私たちでは到底想像もできません。そうですね。ありとあらゆる生命に宝も与え、価値のあるものも与え、しかもそれが80年にも及び、さらにそのありとあらゆる生命に仏の教えを伝えて深い悟りを得させたんだと。この主は大変な功徳を得るであろう。それを想像することもできませんと弥勒菩薩は答えるんですね。すると釈尊は重ねて仰せになります。弥勒よ、そうであろう。しかし私ははっきりと宣言する。この主が得た功徳は先に示した50番目の人の功徳の足元にも及ばない。先に示した50番目に法華経の一芸を伝え聞いて心から喜びを感じた人の功徳には及ばないのである。いや、及ばないどころか、この50番目の人の功徳は100倍、1000倍、100千億倍も大きいのである。このように釈尊は説かれるんですね。ちょっとにわかには信じられないようなことです。この主は大変に素晴らしい行為を長年にわたって続けてきました。その主が得る功徳は法華経の一芸を伝え聞いた50番目の人の功徳の足元にも及ばないと仰せなんですね。この50番目の人が聞いた法華経の説法とは最初のものとは随分違う内容になっているかもしれませんね。今でも伝言ゲームというものがありますが、話というのは伝え聞くと随分かなり変わってしまっているということがよくあります。こういったことというのは世間でも聞くと思いますが、噂話なんていうものは実際に本人に確認してみると全く違うことであったっていうことがよくありますので、私もやはり本人の口から聞いた話でないと話半分、いや話10分の1、もっと小さいでしょうかね。本当に本人の声でなければやはり本当に信じるということにはならないであろうなというようなことを思ったりするわけです。そもそも自分自身でも聞いた話をそのままに覚えておくというのはとても難しいことですね。言われた大事なことっていうのを思い返してみるとちゃんと覚えてないなっていうことがよくあります。昔話にもどっこいしょ豆腐という話がありますよね。多分こんな話だったと思います。あるお寺の住職さんがお小僧さんを呼びました。ああ、俺、豆腐が切れてしまっとる。ちょっとお豆腐屋さんまで行って買ってきておくれ。はい、お師匠さん。しかしお前はちょっと忘れん坊じゃからの。そうじゃ、豆腐屋さんまでお豆腐と言いながら行きなさい。お豆腐ですね。わかりました。小僧さんはお金を握りしめ、お豆腐と言いながら豆腐屋さんに向かいます。お豆腐。こう言ってら忘れないね。お師匠さん賢いな。お豆腐。水たまりがある。お豆腐。よし。飛び越えてやるぞ。どっこいしょ。うまく飛び越えることできたな。よし。どっこいしょ。あ、豆腐屋さんだ。豆腐屋さんこんにちは。いらっしゃい。豆腐屋さん、どっこいしょください。
どこいしょ？どこいしょって何？どこいしょってどこいしょ？どこいしょなんて売ってないよ。お嬢さんがお豆腐屋さんでどこいしょ買ってこいっておっしゃったんですよ。お寺のご住職さんが。そう。じゃあ、とりあえずうちは豆腐屋だから豆腐を買って帰ったらどうだい？そりゃできません。だってお師匠さんどっこいしょ買ってこいっておっしゃったんだもん。じゃあもう一度お寺に帰って何買ってくるか聞いてきたらどうだい？わかりました。ただいま戻りました。おう、戻ったか。ちゃんと買えたか？お師匠さん、豆腐屋さんにどっこいしょなんて売ってなかったです。どっこいしょ？私は豆腐を買ってきなさいと言ったんだぞ。どっこいしょどっこいしょって言いながら行きなさいとおっしゃったじゃないですか。お豆腐お豆腐と言いなさいと言いました。そうだったですか？でもお師匠さんも僕が忘れないようにもうちょっと良い方法を教えてくれないといけませんよ。またそういうことを言う。お前は賢いのかアホなのかようわからんの。なんて話だったでしょうか。まあとにかく自分で聞いた話も次の人にしっかり伝えられるかわからないのに、それが50番目の人ですから、まあ教えの内容もちゃんと伝わってないかもしれない。それでもその喜びが伝われば、その法華経の説法を聞いた喜びが50番目の人まで伝われば、その法華経の功徳は莫大だから、50番目の人の功徳も莫大だと釈尊は示されるんですね。だからこそ最初に法華経を聴聞した人の功徳はどうであるかといえば、いかにワンや最初の会中において聞いて随喜せんものをや、その福がまた優れること、無量無辺遊ぎにして比ぶることうべからず。ましてや最初の絵座において聞いて大きな喜びを感じた者たちは言うまでもない。その福徳が優れることはさらに無料であり、無辺であって到底比べることなどできないと仰せなんですね。そうですね。50番目の人でも大変な功徳がある。であるならば、最初に聞いた人は大変な功徳があるということになります。これらの説法を50点伝と言います。さらにここから釈尊は説法を聴聞するあり方を示していかれます。この経のために僧帽に赴いて、もしくは座り、もしくは立って、ほんの一瞬でも法華経の教えを聞いて従事すれば、これは大変な功徳を得るであろうと。もしまたある人が経法を講義する場所に座り、つまり説法の場にさらにやってきた人に勧めて座らせて聞かせ、どうぞどうぞ一緒に説法を聞きましょうと勧めてあげたり、もしくは座を分けて座らせるならばと、どうぞ一緒に座りましょうと座を分けてあげるならば、これも大変な功徳を得るであろうと。さらに、もしまた人あって世の人に語って曰く、経あり、法華と名付け立て祀る、共に赴いて聞くべし。もしもまたある人が他の人に法華経というお経がある、一緒に聞きに行こうと語りかけるならば、それをもまた大変な功徳を得るであろうと説かれているんですね。ここでは先ほどの50番目の人のように伝え聞くだけではなく、実際にこの法華経の説法を聞くこと、実際に説法を聞くことの素晴らしさが説かれています。テレビなどで自然の風景などが流れてきたりして見るととても綺麗ですが、やはり本物にはかないません。美術作品などもそうですね。間近で見るとその作品の本当の力が伝わってくるようで、やはり実際に見るものとは違います。どんなに良い音響機器を使ったとしても、実際のオーケストラの音にはかないません。実際に経験すること、またその経験を自分のものだけにせず、人と共有すること、その大事さが説かれているわけです。自分が嬉しいなと思ったその幸せをちゃんと分けてあげましょう。そうすることの功徳は素晴らしいことですよということです。釈尊は仰せです。汝はしばらくこれを感ぜよ。一人に進めて唯いて法を聞かしむる功徳は格のごとし、いかに言わんや一心に聞きとき、読受し、しかも大衆において人のために分別し、説のごとくを修行せんおやと。そなたはよくこれを観察するがよい。一人の人を進めて、己
赴いて法を聞かせる功徳でさえこのようである。ましてや、一心に聞き、説き、読受し、しかも大勢の人々の中で、その人たちのために分別し、教えのままに修行する者は言うまでもないと。これは世間の中で実際に行ずることの大切さということが説かれていますし、また法華経が個ではなく、つながりを大切に教えであるということを強く感じる部分でもございます。この後釈尊は下を説かれて随喜功徳本は終わります。随喜功徳本は実際の功徳はどういうものであるかということも説かれていますが、そのあたりは繰り返しになるので割愛をさせていただきました。法華経というのは素晴らしい教えだから、最初に聞いた人から伝え聞いた50番目の人の功徳でも莫大である。言わんや最初の人をやと。そして実際に説法を聞き、また人に勧める者は大変な功徳がある。これは喜びや嬉しさの共有ですね。何か強制されるものではありませんし、自分のエゴのために行うものでもありません。聞いてよかった、嬉しかった、ありがたかった、そういうものが共有されるときには、確かにそこに功徳は巡っていくでしょうという意味になります。法華経では実際の行ということを大事にするというようなこともお話をしてきましたが、ここでも頭で考えるだけではなくて、実際に行として説法を聴聞する、そういったことが改めて示されているということになります。ということで、次回は法師功徳本第19になります。今回は初心の修行者が法華経を聴聞した功徳でしたが、次回は少し高位の修行者が得る功徳になります。ただし、高位の修行者が得る功徳であるとはいえ、今回の初心の修行者の信心姿勢や功徳のあり方が基本となっていきます。では今回はこれまでです。ご清聴いただき誠にありがとうございました。それではまた。さようなら。